ちょっとダメだ。やっぱりです。いいじゃん。うん。ええ。ね。趣味やな。乗れなかったらマジで。気づいたらさ、頑張ってることだと。あんなに頑張ってあいつ顔クソプロだと思うやつで、まあ間に合った残念ながら最悪だね。毎日いいのかな。毎日ダッシュが夜とかそれで
サイクルであんの PSI が4万5千円ぐらい。まあまあ安いやん。PSI ってそんな4万。新品があれやスリムとか、まあスリムやん。スリムが新品で6万ちょっと。まあまあ高い。プロが10万。プロは高い。もう世代の違う PS5 中古だけど4万5千円あんま安いから結構いいらしいよ。ないことからと60 そう出る外は出るよ。でプロは140だって。プロは出るよ。2番線から2銚子行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。